新生前田軍の出陣だ。行くぞ松刑事、腹を決めろよ。あれ、それって明日じゃ。しまった、ぼっかり完全に日にち間違えてた。お悪い、暦をつけ間違えちゃって。刑事、まったく、それがしが大将の何たる顔。あんた物騒なもん持ってるね。もし松江さん、お説教は後ほどってことで。トシ、松姉ちゃん、それに俺、三人揃えば鬼も逃げるってね。松、離れるな、行くぞ。はい、犬ちゃん。新生前田軍の出陣だ。行くぞ松刑事、腹を決めろよ。あれ、それって明日じゃ。しまった、ぽっかり完全に日にち間違えてた。お悪い、暦をつけ間違えちゃって。刑事、まったく、それがしが大将の何たる顔。あんた物騒なもん持ってるね。もし松江さん、お説教は後ほどってことで。トシ、松江ちゃん、それに俺、三人揃えば鬼も逃げるってね。松、離れるな、行くぞ。はい、犬千代様。このうまそうな飯の匂い、腹が減ってなりませぬ。刑事、ここは任せて本隊を呼びに行け。トシ、でも。しっかりなさい、あなたは前田軍の大将なのですよ。分かった、任せたよ。刑事が戻るまでに場を整えるぞ。はい、刑事の晴れ舞台に花を添えましょう。みんなも刑事もそれがしも前よりもっと強くなったぞ。くそ、待ってろよみんな、約束は守るぜ。取ったか。あそこはめでるに都合が良さそうだ。攻防においてあれほどの鍛錬を重ねた者が。トシ、松姉ちゃん大丈夫か。女の薙刀も立派な武芸の一つなれば。何人たりとも通らせねえぜ。突撃前田一死死隊。前田の敵を撃たずに引くとは不覚。刑事、皆を導く者はいたずらに心を乱してはなりませんよ。分かったよ、松姉ちゃん。槍の股下も大切なな。だが今のそれがしは
前田の魔打者だ。いくらでも撃ってこい。すべて平らげる。前々から思っていたが、剣は実に扱いやすいな。引いてくれ、トシ。戦なんて後でどうにでもなる。悪いな。守るためにはこっちも負けられないんだ。有利に得ます、不利におののかず。それでこそ不足の器だ。それがしに才はない。だが強くあるための努力はできる。潜れや最強。喰らえ、前田もぐもぐ隊の威力を。戦比べより力比べだ。そうは思わないか。守れずに引かねばならぬと。いいか、それがしらはお前についていく。何があってもだ。トシ、国士ってこんなかよ。いや、変わるんだ。俺は遅れて現れといて大将だ。クソ、俺ってやつだよ。随分と好き勝手にやってくれたじゃねえか。一歩一歩に命を感じる。これが国を背負う重みなんだよな、トシ。松姉ちゃん、行くぜ。みんな、前田軍総大将前田刑事マカリトール。前田突撃アルノミ隊、おかわり隊と共に到着。刑事隊長、まだまだ援軍が駆けつけてますぜ。おお、まこと鮮やかな陣取り働き。織田の属国などではない、関東に築く一つの国を。まだ打ちなんか考えちゃねえが、やるしかねえ。一つだけ言っておこう、それがしの技はとてもすごい。雲の巣のごとく遮る。ここを通すわけにはいかんのだ。さあ、俺と一緒に行こう。一杯やりながらじいちゃんのことを語り合おう。お主ならば我が主の好敵士にもふさわしかろうて。その動きとは書に刻まれていた通りだな。ここで肌を散らすわけには。